皆さんこんにちは。フッサの雨漏り診断修理株式会社崩壊図の米田です。今、鉄筋コンクリート打ちっぱなし3階建て築20年のオーナー様のお宅の雨漏り修理工事をさせていただいている最中でございます。少し前にオーナー様は雨漏り修理工事を依頼されましたけど、ちょっと止まらなかったということでご相談いただきました。原因箇所はこの奥にあるちっちゃいピンホールですね。で、そこまでその上にシーリング防水されてたんですけど、それがきっちりついてなくて、そこまで雨水が到達して中に入っちゃってたんですね。だから高額な工事をしても止まらないことはやっぱりあるんですね、残念ながらね。家の美観をきれいにする塗装工事と防水工事と、あとそれから雨漏りを止めるための工事ってもう、全部別物なんで、基本防水工事っていうのは雨漏りしないためにするんですけど、それでもやっぱり十分じゃないと雨漏り再発しちゃいますね。で、はっきりお伝えしますけど、塗装工事で雨漏り絶対止まりませんので、雨漏りしてるけど塗装の塗り替え一緒にやれば止まるだろうなんていう考えは捨ててください。残念ながら止まりません。それなので、雨漏りでお困りでしたらすぐ私に電話してください。確実に止めますんでね。で、ついでに外壁のきれいにしてほしいっていうならもちろんそれもできますんで、お気軽にご相談くださいね。私の他の動画なんかも見て、この人なら大丈夫そうだなってきっと思ってもらえると思うんで、ぜひ何本か見てくださいね。それでお気軽にお電話ください。お待ちしてます。